どこまでも続く道を、果てしないこの道を、そうさいつだって僕たちは歩いている。誰もが人生を幸せに歩きたい限りある命だから、素敵に。笠井花です。足の裏とか下半身の感覚がなくて、足のところでも感覚があるところはあるんですけど、裏とかつま先とかはほとんどない状態です。生後1年ぐらいは結構手術の入院が多かったんだと思うんです。で、うちは一人っ子なんで、私がいつも付き添いでしてましたので、つい最近まではとにかく体を守ることが私にとって一番大事でしたね。なので、怪我をしない、感覚が弱いので足を怪我しないようにとか、体を守るためのことをきちんとやらなきゃいけないみたいなところはすごくありましたね。みんなが助けてくれたり、同じように接してくれたりするので、あまり違和感はないです。やっぱり特別支援学校だと、そういう健常者の子供とかと触れ合う機会がないから、そういうことも触れ合いたいなって思います。特にはないですけど、たまに道とか歩いてるとすごい見られたり、目立つから、困ってないのに声かけられたりするから、それがちょっと嫌だなって思います。本当に全然ゆかりもない知らない人が小学校入ってランドセルを重い大きいランドセルを車椅子の後ろにつけて、私が惚れ焦げやれ焦げって言ってたら、知らないおばさん、通りすがりのおばさんに、かわいそうだから押してあげなさいよって怒られて練習ですからって言ったんですけど、そんなのかわいそうじゃないってすごく怒られたのは、そういうふうに見る人もいるんだな。だけどその人はうちの子を一生面倒見るわけじゃないので、また別でしょうねっていう思いはしました。嫌だとは思ってない、嫌だとは思ってないし、障害があるから自分が嫌いとかそういうこともないし、車椅子でよかったって思います。なんで車椅子でよかったと思う？すごくたくさんの人と交流できるし、たくさんの人にいい意味で声かけてもらえるからよかったって思います。今一番やりたいことはバンド、私はチャイっていうバンドが好きなんですけど、チャイはガールズバンドで、チャイ好きの友達がもう一人いるから、二人でチャイみたいなバンドを
やりたい。何か本当に娘がこう打ち込めるもの、やりたいこと、それが仕事であってもいいし、仕事でなくてもいいし、何かそういうものが見つかって、それがその全力いっぱいできる環境が整ってできている娘の姿を見るのがいいな、いつか見れたらいいなというふうに思います。それはそのいつでもいいです、あの今でもいいし、その高校入ってからでも卒業してからでも大人になってでもいいし、いつかそんなものが見れたらいいなというふうには思います。だけどいつも楽しいから、今までと同じように接してほしいです。生意気なんだ。生意気。どういう生意気なの？反抗期だから。どういうふうに反抗するの？宿題とかやったのって言われるとちょっとイラっとくる。なんか全然関係ないときにそういう説教みたいな話をされることもすごく嫌がることなので、そんな真面目な話はしたくないんだよって言われちゃいますね。想像つかないでしょ。想像つかないでしょ。なんでって最近口癖。なんで。なんで聞いたってこと。え、もうやったよっていうのは嘘ついてるの？それとももうやったからもうやったよっつって言われたくないから嘘ついてるか、本当にやったか。ダメじゃん。ダメだな。ラジオはいつも聞いてるって言われ、レポートとかは概ね出してるけど、たまに忘れちゃうことがあるから、そこも気をつけるね。なんかね、出しそびれたことで、出しそびれちゃったって終わっちゃうんですよね。取り返そうっていうことをなかなかしないんで、頑張ってくださいっていうところですね。ありがとうございました。ありがとうございました。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 あります、もちろんあります。はい。それで何をしたらいいのかなっていうのはわからないですけど、一人になっても自分で困った時は人に困っているので、手伝いが欲しい。全て全部やるのは不可能なので、私でも一人で生きていくってことは不可能ですし、娘だって誰かの手を借りないわけにはいかないので、必要な時に必要な手助けが欲しいと声を上げられることが一番大事かなと思います。であとはその環境とかはできることはしたいと思いますけれども、時代が変わってくると状況も変わってくるので、環境に関してが先々のことは今あまり考えていないです。ただそのできるだけ多くの人と関われることが彼女の
生きる力の一つになるかなと思ってます。はい、希望ですかね。希望としては娘が自分の何か決めたことを自分の力で、大きなことでもなくてもいいんです。何かこれをやろう、なりたいじゃなくてもいいし、何かやろうって思った時に一生懸命やってくれる姿を見れたら多分幸せだと思います、っていうのが夢かな。周りの、周りがおおって思うような人になりたい。有名じゃなくてもいいから、身近な人でもいいから、みんなが驚くようなことをしたいです。